有的日本征求医生村民在讲，叶先生是40年前晒去日本的台湾行业，故所以对台湾有充满熟悉的感觉。过后有两个村民先生已经去过22个国家位，伊一直睇前面者，除日本以外，伊也是在带下来的好蔬菜。廿20年来，伊来过台湾16摆嘅，伊认为来往台湾日本过里片，故所一路揾朋友提探亲比数。一开始也朋友喺手机记录，因正记录有按到5个好食咩，不过伊食菜乃唔好按掉落去嘅天时，里面有许多主动，这里面家庭带到北埔，冇想到屯一个96岁嘅小兰菲阿伯公变做像两只也穷样。落街路巷一间叫嘅杂货店头前，迄阵插嘅日本、韩国、台湾嘅国旗，就伫下日本先生。村民直講要來到北埔嘅。台湾と日本の友好のためです。はい。交流。村民先生去過22個國家，一直想喺前面嘅好蔬菜吃下來，因為台灣同日本近近呢，就係佢提議嘅考慮嘅。友達がキールンは天気が良くない。いいところは新築だと。で3回ぐらい新築に行きました。夜うるさい。わーってパパパパパパってとてもうるさいのでもっと静かなところはないか。そしたら竹刀を紹介されました。竹刀も賑やかで便利だけどやっぱりうるさい。あとは安全なところ。いや一番いいところは北埔だと。將來到北埔客家中迄個村民先生，莫講客家話誒，就連國語嘛唔通，為解決生活嘅問題，就要用秘書北腳嘅。初めはね、通じないから、これ。对。これ、北埔人情だな。お豆さん。豆ですね。對那輩古下來，門後則常會出現佢想唔到嘅東西，就係北埔按鄉下佢將會將北埔看作係佢天然嘅故鄉。雖然啦，日本也窮樣啦，前來幫忙人啦，不過佢感覺到啊，我哋台灣人話呢嗬，挑擺嘅樣式要傳下來啦。ここは小さい町ですから。町全部が家族です。朝門を開けると野菜、果物、スープ、いろいろなものが置いてあります。南海康香野玫瑰。因為華語唔會通，音樂就係村民先生同世界各地嘅人溝通最好嘅方式。玫瑰。沙甸坐一條順風嘅阿姑，馬沙皮碌碌嘅衝起來。佢係北埔米沙年弄成熟嘅國寶小蘭菲先生，阿公因為是喺日本留學過，故所一定會講日本話。3年前就係因為是同村民先生喺廟坪共下表演過，下後就變咗無論顏色一定滋補嘅朋友。いやもう家族ですよ。はい。もう北埔のお父さん。一番大切な人です。第一次見面嘅期間，你兩條內褲帶，日本人從小會記嘅。紀念時將該條內褲帶暴露咗本來第一次見面嘅人啊，所以習慣不必買到的人。自從認識阿公過後，本單1年搶來北埔幾百嘅村民先生，也下特陣日攏會來北埔係1個禮拜以上。我問阿公用會安尼咯，其實堅啦唔肯將話講明。在日本呢，資料所好有2倍啦，資料1倍拿到平貼，6倍，
因為佢得嘅，我都俾半年了。先生のこと言わないと私はいつ天に召されるかわからないから你講啊，你講。毎月来ないといけない這意思啊，你講，俺都錯的啦。唔地來還是我塞有那啦啦，所以你當然要我都講啊。对对对大丈夫いらっしゃい。要不要吃？が健康服交換ですね。はい有時阿公嘛會帶電機去撮嘅老大妹，為佢結束冬季嘅季節，都沒有空氣衝也求平安。手お願いします。はいあないけどはい唔是講沒有事啦，客家美食。どれが一番好きですか？足ですか？耳ですか？尻尾ですか？みんな好き。前足ですね前足足ですか？足ですね都欲しい主角何意思？幾盤本就將一級棒。村民先生講，佢前些年可能係客人。生まれてくる前は客家人だったのかもしれません你出世以前啊，可能怕係客家人啊，可能係客家人嘅種啊。混ぜてシャン水分を飛ばす取らすんです。 11月被浦東體做冬茶，阿公嘛乾也機會帶定好食茶嘅村民先生去到茶工廠學做茶。面白いですか？はい大変面白いです初めてですね。初めてです第一次了，連告訴身體，最緊要做是甜嘛。體驗過嘅做茶，幾道茶房，再個裡面比小小嘅茶。村民先生滿足嘅講，匹配好食冇窮用。また格別に美味しゅうございます格別はい有貼片好食。有好茶又有老朋友，阿公歡喜嘅同村民先生講，記一下。そしてまだ仕事できます。ただ閉まって死んでいけない。沙田村民先生就興趣嘅，看定江厝地度做到一定獎嘅茶盤也到。阿公就問佢講啊，有想愛去學做麼？有興趣啊？啊，就係加土機嚟搞啊。哦，係。一緒にはい土を練って作りますか？そうですねはいふにゃふにゃ。い OK らっしゃい。 OK はい。これたくさんやってる人間がこれは難しいよ You know? You gotta feel it. いい点々 understand 一点点 understand 啊。もう一回。Slow。他应该是因为有针灸，所以他手很稳，对不对？對，還算穩啊。これなのかな Interesting。好玩吗難しい interesting very interesting？But but difficult 每日採訪嘅過程，村民先生弄清皮下麻清調皮。這下個嘅隨意嘅拿起閒嘅來記嘅時節，村民先生嘛停定節奏打定鋪嘅，老先生停定嘛開口唱。96歲、60歲、25歲、23年，睇下時節，全天表態，期待一道歲嘅。我們村民先生讓人生用不過到安樂線咯。私は子供の頃にとても体が弱かったあほ15歳ぐらいまでしか生きられないでもその後は全部おまけ也係人生攏係念到嘅。
村民先生贵地也好食原始的人事物，故所其米摆爱回到日本的前一日，那么做一件本台湾人感觉真建设的事情，去到北浦的冷水湖飲垃圾。うちの町に40年ゴミ拾いをしている人がいますんで、そこから学びました。でも日本ではゴミを拾うのは当然です。あ、谢谢你。村民浙江同小兰会喺台山县的北浦小镇，建立难得的职业青年。伊希望罗先生做得继续保持识得、了得、做得、睡得、心得的人生观。北浦奥多上一次要有热气哦，我哋下周日再过见面。